台風7号、プレーピルーンと集中豪雨により、韓国キョンサンプクトで2人の死傷者が発生し、農作物の浸水や公共施設崩壊などの被害が相次いだ。4日、キョンサンプクトによると、去る2日に放火郡省川モ山11号国道を走っていた車両に落石があり、60代の搭乗者が死亡した。また、義白郡新平面では、道路周辺の倒れた木を除去していた40代の公務員が木に当たって負傷し、病院で治療を受けている。公共施設の被害も相次ぎ、星州郡のハンゲマウル会館駐車場の石垣18メートルほどが崩壊するなどしている。韓国では台風と梅雨の影響で先月30日から京北地域に下った降水量は英州163ミリ、イチン 162.7 ミリ、ア155ミリ、ミツルノボル 154.7 ミリ、アイズミ 145.5 ミリ、レイセン 144.1 ミリなどを記録した。